都大会で進出した日本ウェルネスから、ホームランを打った森くんと湯崎くんに来ていただきました。まずは進出おめでとうございます。ではまず先に満塁ホームランを打った湯崎くん、はい、どうでしたか？満塁ホームラン初めてですか？初めてです。打った感触は覚えてますか？気持ちよかったです。あれで高校は通算何本目？1本目、はい、その後、森くんがダメ押しとなるホームランを打ちましたけど、高校通算であれで何本目？2本目です。どうでしたか、あの感触っていうのは？もう打った瞬間入ったって、とても気持ちが、とても気持ちよかったです。ではいよいよ来月から、夏の都大会本戦が始まります。その大会に向けてまずでは森くんから意気込みを教えてください。はい、自分は最初のミーティングの時に全国制覇という課題を自分自身で言ってしまったので、それを目指してしっかり一戦一戦戦い抜いていきたいと思います。では伊崎くんお願いします。歴史を変えれるようにつなぐ役で勝っております。お疲れ様でした。はい、今日のヒーローは石井俊介くんです。お疲れ様です。延長11回の勝ち越しタイムリー、打った感触どうでしたか？その前の打席でファーストフライ打ってちょっと流れを変えちゃったんで、やっぱそこで打ってたのが嬉しかったです。あの場面監督さんからはどういった指示が出てましたか？右方向へのヒットを狙えって言われてました。これで都大会出場が決まりましたけれども、はい、都大会に向けて意気込みをお願いします。学校として10年ぶりぐらいの都大会になるので、一戦一戦勝っていきたいと思います。ありがとうございます。お疲れ様です。では今日のヒーローは7回無失点の、森翔君です。お疲れ様でした。ありがとうございました。7回を投げて今日のピッチング自分で振り返ってどうでしたか？そうです、序盤の方に、3人で抑えきれずにいたんですけど、途中からは3人でも抑えられて、テンポよくできたのでいいと思います。これで都大会進出決まりましたけれども、次はどういったピッチングを見せていきたいなと今思ってますか？そうですね、今日は三振の数が少なくて、三振が全てというわけではないんですけど、やっぱり要所要所で取れると、流れとかもより増していくと思うので、そこを意識してやっていきたいです。では改めて都大会に向けての意気込みを伺ってもよろしいですか？はい、その優勝ということだけの先のことに、意識せずに、初戦から、しっかり一勝一勝していって、結果優勝につなげられたらと思っています。ました、ありがとうございます。お疲れ様でした。では続いて2回に貴重なホームランを打ちました山上大輝君に来ていただきました。お疲れ様でした。すみません。見事なホームランでしたけれども、打った感触どうでしたか？確かに弾道が高かったので、もう打った瞬間行ったと思いました。そこは狙い球はどんな球を狙ってますか？狙い球は、前回の試合を見ててスライダーが多いピッチャーというのを分かってたので、スライダーを狙ってミートしていきました。それはもうチームの方で監督さんから指示とか何か出てます？そうですね、低い球は打たないで、しっかり自分が打てる球だけを狙って打てたという指示が出てました。これで都大会進出が決まりましたけれども、都大会ではどんな戦いをしていきたいと今思ってますか？やはり強豪も都大会ではいると思うので、しっかり1点ずつ自分たちの持ち味を生かして、一戦一戦一生懸命戦っていきたいと思います。改めて都大会に向けて意気込みをお願いします。都大会は強豪もいっぱいいるので、みんなでチームワークはいいと思うので、みんなで一生懸命戦って優勝することを優勝したいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。